生産量が全国3位を誇る県産のハウスみかん、今年は全国で2番目に早い出荷となりました。こちらも行こう、10万円、13万、15万、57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 万、JA 全農大分によりますと、今年は出来が良く、最も高いものは5キロで17万円と、これまでの最高値を更新しました。一玉あたりおよそ3500円だということです。大分ハウスみかんの出荷は夏場にピークを迎え、9月上旬まで県内を中心におよそ520トンを出荷する見込みだということです。